てるわ。使い魔レベル1アップよ。演じるには世界観をつかまなきゃね。使い魔レベル2アップよ。やったー。メグの方がポイント高い。雰囲気出てるわ。使い魔レベル1アップよ。使い魔レベル2アップよ。メグの方がポイント高い。いたずら好きな使い魔にはお仕置きが必要ね。魔女の怒りに触れてしまった。